適当に出そう。タレしかないんだっけ？思った言ってよ。ちょっと高い。アスパラもうひょろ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 やん。どうしようあれ。マヨネーズもある。マヨネーズもね。なんか誰もいないからさ、ただ公園でやってるみたいだね。なんかやってるね。まあまあ。難しいよ。なんか言った。マヨネーズ。うん。